はい、皆さんこんにちは、渡辺グリビシです。今回はギレンネボジオン独立戦争機ジオン軍編、難易度はハード、続きをプレイしていきたいと思います。前回は苦戦の末にレベル将軍が守るオデッサの攻略に成功しました。今回は続けてキャリフォルニアに降下部隊を送っていきます。早速降下作戦を発動します。進行ルートを表示します。北アメリカ上空から降下部隊を降ろしていきましょう。で、偵察支援と、あと補給支援ですね。これはそれぞれ入れておきます。作戦期間を設定してください。続いて作戦期間ですが、まあ、これは10ターン以内に完了できると思います。了解しました。攻略作戦を発動します。各軍団への作戦指示をお願いします。では、肝心の降下部隊ですね。こちらもですね、史実とは全く違う構成で、行きたいと思います。まず、ドズルザビ中将、自らザクに乗って、北米に降下してもらいます。ここにはさらにですね、ランバラル隊もいますね。ランバラル隊。あとは新松永、これも専用のザクに乗って降下してもらいます。で、もう一つ、面白いところで、ガルマの部隊なんですが、ここにはですね、シャオ、編入して、組み込んであります。なので、このシャアも降下してもらいましょう。その他、トワニングの部隊も含めて降下してもらいます。では、この3つの軍団、早速突入していきます。まあ、シャア、あとは、ガルマにドズルというところがね、うまく機能してくれれば、十分に攻略できるかなというふうに期待をしています。我が軍は、これよりキャリフォルニア攻略作戦を開始する。連邦軍本部ジャブローに近いこの地域を制圧することができれば、ジャブローを牽制する上で重要な役割を果たしてくれるはずだ。諸君らの一層の努力を期待する。はい、早速部隊が降下したようです。で、策略ですが、まずここはですね、偵察支援は入れておきましょう。それに最初ではありますが、指揮紅葉も入れます。で、加えて防御陣形で臨みましょう。補給支援はね、まだ1ターン目なので不要だと思います。攻略戦を開始します。まあ、オデッサの時のようにですね、降下部隊の司令官、その時はギレン総帥だったと思うんですけども、ギレン総帥が撃破されてゲームオーバーっていうようなシチュエーションは、今回のこの北米攻略戦ではないと思いますので、その点はね、少し安心して、ゲームを進めていけるかなと思います。とはいえね、ドズルやガルマ、シャア、新松永っていったような専用機に乗っていて索敵が可能なね、人たちが撃墜されてしまうと、それはそれでかなりの痛手ということになりますので、まあそういうことがないようにだけね、気をつけていきましょう。では部隊発進していきます。では部隊展開し終わりました。HLP は、前期退避させております。で、今回第2軍団のドズル、さらに第5、第9とそれぞれトワニングとガルマの部隊投入してるんですけども、コムサイはですね、残念ながら、ロズルの部隊、第2軍団にはいませんので、ロズルの部隊はね、エネルギー切れに十分に気を配っていきたいと思います。トワニングとガルマのところは、まあ、必要に応じてね、コムサイに収容してエネルギーの回復はできるかなと思います。では、早速敵部隊が接近してきましたね。思ったより早く敵が寄ってきているので、早速じゃあ、発信していきましょう。ガルマか。だいぶガルマは、こうやってみると、無駄ですね。では、敵の前衛部隊と、交戦状態に入りました。これはドアンですね。クルスドアンの島は、アマゾンプライムで見たかな。戦い勝つたびに染みついていく。
では、北米のカリフォルニアベース、中心部に向かって進軍していきます。敵の前衛は、あらかた排除したと思いますので、さらに進軍していきましょう。ガールマ、協力しよう。ガールマとシャアがスタックしましたね。ここもガールマとシャアはそれぞれ専用ザクに乗っていて、索敵もできるのでね、うまく使っていきたいユニットです。では、敵の基地中心部に迫るにつれて、敵の第二陣が出てきましたので、この敵の第二陣も蹴散らしていきましょう。はい。では、2ターン目に入りました。まあ、ここも、補給要請は入れましょうか。四季紅葉も入れて、防御陣形も張りましょう。次のターンで補給支援が使えなくなってしまいますけどね。このターンで決めるぐらいのつもりで、一気に攻め込んでいきましょう。では、敵の第二陣と戦闘大状態に入りました。確実に格好撃破していきましょう。では、敵の第二陣もあまり大きな被害出ることなく駆逐できそうですね。ここはハモンさん。はい。では、敵の基地中心部に迫ってきました。一気に決めましょうね。はい。これで完全にこのキャリーホルニアに展開していた敵部隊は、殲滅が完了ですね。では、基地中心部を制圧しちゃいましょう。ここは、では、シャアに制圧してもらえますか。その前に、制圧できるところは制圧してからにしようかな。これで制圧できそうなとこは制圧済みかな。はい。では最後はシャアに功績を譲りましょう。はい。敵は沈黙ですね。さて、すべての敵撃破したんですけど、ここにですね、なんと潜水艦がいました。この潜水艦を攻撃する術がちょっとないんだよなぁ。困りましたね。戦闘を中断します。まあ、事実上この北米の攻略は完了してるんですけどね。はい。ではですね、ちょっと北米の様子を見ておくと、北米は取ったんですが、ここにいる潜水艦が居座っていて、制圧完了まではちょっとできてないですね。これどうしようかな、ちょっと考えたいと思います。ではちょっと一旦ここまでにさせていただきたいと思います。